JK エライザとか最高かよ。制服姿を拝めるとか最高かよ。めちゃくちゃこう口出しめちゃくちゃ似合ってる。このドラマは朝エライザがもだえてるシーンが最高なんだよな。録画して親がいない時に見てたもん。この若干透けてるのがたまらんのよな。これが彼女のデビュー作かな。さすが森の熊さん。当時何歳なんやろ。なんだっけこのドラマ。制服姿ごちそうさまです。エライザもこの時からでかいんやな。なんか覚えてないけどこのドラマが最高だったのは覚えてる。ただただエティカイだったの覚えてる。